はい、それではですね、今回は、マインクラフトをやっていこうと思いますんで、よろしくお願いいたします。さあ、ということで本日はですね、前回ね、そう、これ作ったんですね、かまど部屋ね。うん、かまど小屋。上にはね、炎も、燃えておりまして、こうね、レンガ作りの、小屋となっておりますね。ところでなんかね、自動でかまどができているということで、こうどんどんね、今もこういろいろと生産していっております。これね、今度からどんどん活用していきましょう。で、こうまあ道もね、ちょっと敷いてみました。はい、さあ、ということで本日はどうしようかなと思ったんですけども、まあちょっとまたね、こう村というか、このまあ集落を良くしていこうということで、ですね、今野菜を取るために上にね、森の館の屋上にですね、屋上庭園を作ってるんですけど、こう中通って一応行くめんどくさいんでね、一気に行けるね、こう、トロッコですね、レール使ってトロッコで上まで一気に行ける、施設をね、ちょっとこう今作っていこうかなと思います。で、早速準備に入りましょう。さあ、ということで今回必要なのは大量の鉄ですね。と、金も必要か。金、あとレッドストーンですね。レッドストーンのパウダー、あとは何が必要ですか。レール作るのってそれくらいだよね。あとは、そっか、木の棒とかもね、必要になるので、いた。鉄は大量にした。レール一応あるんですね。そっかそっか。一応最初ちょっと作ったよね。軽くね。こうレール作って村人を、ね、村人増殖器を作るために、上に持ってたんか。で、あとは、丸石か。丸石のこれにする。それともね、丸石全部焼いちゃって、レンガの方にしますか。レンガの、これ、厚い板。そうしよっか、ちょっとね、キチレンガにじゃあいたしましょう、今回。よし。まずじゃあ丸石ぶっこんで、焼いてこようと思います。とここはランダムなのかな。これはぶっ込みません。まだ粘土か。あ、次砂が入っちゃった。順番を前後させていきます。申し訳ないけど、はい。ということで早速作っていきましょう。まずは棒が必要ですね。大量の棒、あ、少ねー。で、レールが鉄6、棒1。金が足んないんだよな。そうそう、金取ってきたよね、前な。ある程度取ってきて焼いたような気がするんですけど、あんじゃん、ちょっと。よし。加速レール、いくつ必要だろうね。ちょっといまいちわかんないんだよな。まあ、これはちょっと大量に、とりあえずこれくらい。そしたら、これがマックスか。道が作れる。なんとかちょっとね、加速レールあれですけど、まあいいか。機械レッドストーンタイマーですね。でもまあ加速レール分ぐらいあればいいか、大体。ということで、どっから、あ、
上がるかな、まあ、この辺だよな、この辺から行って、確か向こうの奥の方がね結構まあ、あのスペース空いていたんで、ちょっとこの辺から行くようにしようかなと思います。じゃあ、これから行くか。よし。これでレンガも少ないんで。こうだよね。こうしていくしかないか。ちょっとこれが邪魔ですね。3、2、3、これからちょっとじゃあ曲がっていきましょう。1、ここは当たんないよね。ね、これ多分当たんないとこなんで。これだな、あのハーフブロックじゃなくてもよかったかもしれないけど、まあいいか。で、とりあえずここはあれか、ここは加速の方がいいか。で、2段行って1個ぐらいか。2段行って1個ぐらいね。これくらいで多分行けるんだよね、おそらく。一回寝ますか。寝ます。石はまだ粘土かな。あ、こんなのにもここまで、まあ粘土かな。ちょっとこの粘土も回収して、ガンガン石をちょっとやってもらって、ちょっとじゃあ石も取ってこようね、そこにいっぱいあるから。むき出しのが。さあ、果たして1時間でできるかな。なるべくね、1時間でね、終わるようにと、ね、あんまり長い時間かけて、やらないようにはしてるんですけど、この辺ですね。ちょっとか、いただいていきましょう、石。
ざっとこんなもんでいいかなとりあえず。結構取れたし、これだけでね。よしよしよし。うい。これで石で何かが。できるわけですね。これかハーフやめるかな。下だけ取っちゃって、全部つけちゃいましょう。もうね、登んなきゃいけないんだよね。おお、ギリギリ。もう少し。これくらいでいいんじゃないか。ちょっと行き過ぎたなこれな。あ、これがこれ、これがよ。案外1年が必要なかったな。もうちょっと行きましょう。これくらいかな。はい、こんな感じでいかがでしょうか。これ2マスぐらい必要なんだっけ。30ぐらいいけるんだよね、確かね。10、11、12、13、14、15、16、23、24、25、26、27、28だけど、ここら辺はつけておきたいので。で、
ここは2つぐらい登れんだっけ？レールがない。どれくらい登れるんだっけというのがですね、全くもって覚えていないんですね。まあいいや。まあ作っちゃったものはね、しょうがないんですよね。しょうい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 しょう。頭すぐらいね、まあ、登れることをまあ願って いきましょう。ぽいぽい。ぽい。あ、ちょうどいい。あ、ぴったしや。ちょっと。奥さんぴったしですよ。ぽいぽいと作って。で、あとは。全部じゃあ、石にしちゃいましょう。あ、違う。掘れるな、よく。ドストーン、トーチ。よいしょ。さあ。くるーんと曲がって、オッケー。こんな感じか。どうしよっかのー。あとは明るさもちょっとね、やっぱ欲しいので、松明もね、置きたいですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。10マスぐらいあればいい。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、ここはこれでいいか。どうしよう。こんな明るさ欲しいんだよな。湧いちゃうんだよね、レールの上って。確か1、2、3、5、6、7、8、9、10で結構ですね。レッドソータイマーと一応明るさはあるんだけど、2、3、4、5、6、7、8、9、10、明るさはあるんだけれども、そんな大して明るくないんだよね。モンスター湧いちゃうくらいの明るさしかないので、3なので、非常にこの明るさも大事と。ここは1個赤いですね。
まあここでいいのか分かんないんだけどね。よし、村人いなくなってる。みんな中入っちゃったんですね。寝まーす。トロッコを前1個作ってあると思うので、ボタンってあったっけ。ボタンないか。まあ作ればいいか、ボタンぐらいね。木、あそこ石段で、石段見づらいので、木の方がいいですよね。よし、ちょっとじゃあ試しに登れるかどうか実験です。よし、行きまーす。じゃあ、せーの、こっち。お、行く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 、ああ、行くわ。おい。あ、楽になったな。早いの、そして。えい。おお、行くねー。わあ、わあ。よし、完璧じゃないですか。ちょっとこれ、あとはこれが10個か。10個じゃ足らんな。これね、野菜を下に下ろす用と、俺が乗る用、2つ本当は作りたかったんですが、ちょっと加速レールが10個しか残ってないんで、ちょっと足んないので、ここさ、1個でも平気かな。2、3、4、5、6、7、8、9、10。11。ジャストか、もしかして。これ取れば。おいしょ。あ、いけんのか、これ、もしかして。いっちゃう感じ？いっちゃう、いっちゃう。ちょっとやってみるだけやってみようか。ぽい。若干こうね、こっちの方が大回りになるので、それだけちょっとな、心配なんですけども。できるかな、どうかな。これで石が足らなくなりました。よいしょ。石、多分結構今焼けてると思うので、これ俺俺俺俺俺、食べかけだよ。 最低ですね。食べかけのパンをね、投げ与えるっていうね。ダーッと作りまーす。
ほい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 、せーの、ほい。怖っ。よいしょ。で、こっから下がっていくのが、下がっていくのはちょっとできないので、下からやります、また。あ、なんか乗っていったよ、今。ラビット、行っちゃった。ラビット、まさかの、行ってしまわれたな。マジか。あ、帰ってきた？ああ、ちょっとあれだな。ラビット、こうやって乗んないように、柵で囲っておかないといけないわけですね。やっておきましょう、そういうのことのところまでね。できた。よし。じゃあとはレールを、敷きまーす。基本的には左右対称に作っていけばいいので、リレットスト、この、ああ、微妙に足んないわ。お前、こっち来ちゃったな。まあ、しゃあないか。ちょっとじゃあ、ボックス、そこの、乗って帰るんで。やっぱ初めの加速が足んないかなって感じだね。やっぱり加速レールが、2本ないと。まあそこは後で別に付け足せばいいんで。おーし、つながったぜ、これで。こっちの実験です、次ね。あ、そうだわ。ボタンとか作ってもよかったな。ちゃんとな。うーん、しょ。よいしょ。で、おお、いやだな。
この2号ですね。で、ドロッポーも1台作って、チェストがどっかに余ってたと思うので、それでチェスト付きのドロッポーを1つ作ります。はい。で、あとは、柵ですね。柵はどれがいいのかな。しよっか今回じゃ。で、フェンスゲートの一つですね。答え松じゃないなぁ。かぼちゃとか置いとくか。あ、ちょっと取り上げました。それぞれだ。よしよしよし。じゃあここに作りまーす。これでね、村人はここに、まあ、入れなくなりましたので、ね、でここにありがちょうだ、また感圧板切っていきましょう。感圧板はどこにあったかな。ない、まさかのない、な、あ、ない、あ、ないな、もうなかったんだっけ。感圧板がありませんので、それも作ります。まあ、幸運でもこっちのこっちは電力が流れてないんで大丈夫ですね。さあ、どっちをチェスト付きにしようかなって思うんですけども、外側チェストはな、で内側は人間にしよう。でこれで追っかけていくと。あ、ちゃんと行った行った行った。あ、行った行った行った。ほい、到着。さっきの村ビートが、おそらく、ここの扉に入ったんだよね。あ、じゃ大丈夫だね。多分、どっかに、いると思うんで。あれ、落ちたっていうことはないと思うんだけどな。あ、そこにいたわ。大丈夫だった。で、ここをね、どうするかですよ。そか、こいつがいるんだもんな。こいつ下持ってきてえな。ね、下ちょっと持って行ってあげよう。上にはちょっといらんかな。バイバーイ。なので、ここは本当に、あ、ここ隙間空いて取れちゃった。あ、すっ。あ、かじさん、おかえり。まさかのご帰宅ですか。あ、これ立つんですね。これぶつかるかな。ちょっと実験。あ、通った。あ、通るじゃん、ここ。あ、バイバーイ。あ、これ通れんだ。あー、じゃあこれ便利。あ、これ便利。すごい便利、これ。あ、やってきた。
くよ。で、俺、これ通れないよ。これも通れないですよ、今。待って。止まって、そこで止まってて、よいしょ、オッケー。で、お前は、ここから出てくれ。よいしょ。そっちじゃない。はい、バイバーイ。オッケー。よし。ああ、よかった。じゃあ一回寝よっか。はい、寝まーす。よーし、これで、完成かな。いやー、これってね、便利になったね。それじゃあ、ちょっと、いらないものをしまっていく作業です。と、これ一個だけ残しておいて、あとしまう。チェスト。あ、パンはダメ。オッケー。よし。いや、これでまた便利になったよ、ここは。あ、指切った。ちょっと触っちゃうともう済んじゃうんですね。ここでこれで閉じとく。ボタンね、ボタンをつけておくと。よーし、ちょっとじゃあ羊の毛刈りをして、試しにちょっとね、やってみようか。どういう使い方をするのかっていうのをね、ちょっとじゃあ実演、一応最後、まあ実演して終わりにしたいと思います。ちょっとじゃあそこら辺の羊の毛もできて、よし。例えばね、こう、まあ、かぼちゃ、ガーッと。そう、隣にね、なんっけ、暗黒だけ、もう、びっしりと育っております。いきます、スイカとかね、こう、取っております。で、ちょっとわちゃわちゃ、サトウキビもね、欲しいなーっていうので。こう取っていきますね。いいです。で、まあ、スイカ、これ、このままじゃね、攻撃できませんので、合体させます。よし、ということで、で、これで、かぼちゃランタン。4つ作ってます。これも閉まっちゃう。で、攻撃用の紙作りまーす。で、あとは、はっ、羊、羊も乗っちゃうのか、お前さん、ちょっと待って。ああ、かわいそうに。元気でそこで暮らすんだよ。羊も乗っちゃうのか、これ何でも乗っちゃうんだな。分かった。よし、こっちも柵で囲うよ、後で。そうそう。で、例えばね、こう、まあ、かぼちゃランタン、ここに置きまーす。それは行かなくていいよ。例えば、こう、トロッコの中に、こう、ああ、持ってきたいアイテムを入れて。なぜ動いてしまうんですか。危ない。大変です。
先生大変です。先生一向に実演ができません。おおね、実演販売ちょっと失格ですね。ちょっとでも触っちゃダメなんだな、あれな。敏感ですね、トロッコって。棒と板でゲートを、まあ色違くるか。あそこも色違うんだよね、白樺と樫だもんね。いいか、ゲートの色は揃えなくて。こんな感じにします。持ってきちゃったな、下に来ちゃったかな。とりあえずかぼちゃだけ置いとくか。ポイッで、まあこうね、乗っていきまーす。いやー、トロッコ来た。マジで？ トロッコー。回収した？俺のトロッコ。回収してない。どこ落ちた、トロッコ。トロッコ？俺のトロッコ？あれ、トロッコは？あったたたたた。回収。よし。あった。もう逆で行こう。下から上に行くパターンだ。こうなったら。よし。じゃあ、今から本番でーす。例えばね、こう、まあ、攻撃をして、まあ、余ってしまったね、こう、まあ、野菜というか、まあ、食材がね、こう、あるじゃないですか。ね。で、これ、こっち入れておくと、なんか、もう、なんか、めんどくさいというので、まあ、上に持っていきたいと。いちいちね、こう、持って上に上がるのは、ちょっと、だるいので、こうね、全部回収して、こうかな。紙がある。いいでしょう。いいでしょう。よし。で、それで、こう乗ると。で、トロッコを置きます。で、中にこれ全部しまっていくと。ね。で、自分はこっちに、あ、置いちゃった。戻ってきた。こうすると、自分のね、荷物を、あれやんないでーって そこで止まっちゃうのかー。そっから再スタートした。 これやばいな、ちょっとな。難しい。こうぶつかっちゃうのもちょっとあれだね、避けたいんだ。中やっぱ2本必要なのかな、そこ。なるほどな。ちょっとじゃあ、後で金を持ってこよう。こっち。こっち。
要なものを取ってこう置くと。これ石の方が良かったやつかな。まあいっかしょうがない、いいんだ、ここに置いとけば。苦労したな、最後作るところまではね非常に順調だった。ただ問題は作り終わった後だった。よし、こんな感じで使います。で、ね、持ってきたものは、こっちで、こう回収して、で、この元のとこに戻していくと。いうような感じですね。はい、で、まあ、逆もしっかりですね。取ったものをここに詰めて、下に持ってって、攻撃に使うと。そしたら自分の持ってる分、プラス、あの、箱の中の分もありますので、倍で持っていけるねっていうことですね。はい、ということで、じゃあ夜なのでこれで終わりにしようと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。じゃあこれ使ってね、今度からまあ農作業も、スムーズに行えると思いますんで、頑張っていきましょう。それではまたよかったらチャンネル登録コメントよろしくお願いいたします。 Twitch、Twitter もお願いいたします。それではまた見に来てください。ありがとうございました。